パシラリに行きますよ、私は。どんどん金沢呼びに行きます。おい、お前呼んでたぞ。あ、てめえまた来やがって。めっちゃ怒ってるな。本当に嫌いなんだ。違うんだ、青木がお前を呼んでる。青木が小走りでちょっと犬みたいなとこある。なんか可愛いですねうん、本当青木に対しては弱いよ。弱いっていうか結構忠実なタイプですね、青木さんだけには。うん、あいつ机にスマホ置いてった。お、金沢いない。少し部屋を見せてもらう。オッケー、こういうの好きですよ私。部屋を漁る系。まず枕元、これ白雪のし、あ、やっぱ金沢は白雪のことがちょっと気になってたのかなって感じですね、この感じは。あいつこんなもの持ち歩いてるのか。ちょっと引くベッドの中にもう一枚白雪の写真がめちゃくちゃ、怖い、キモい。これ全部盗撮か。バカで短気な上にストーカーだったとは救いようがないな。お前殺人鬼だけどな。お前殺人をした身だから何とも言えないけどな。でもすごいな、これは日記。買ったコーヒーを青木に奪い取られた。あいつ知らずに飲んだのかな、かっこわら。え、何、意外にマメなことしてるな。内容は買ったコーヒーを、え、あいつゴキブリ入りなのを知らずに飲んだのかなって。コーヒーにゴキブリが入ったのを知っていて青木に渡した。ええ、どういうこと。金沢は別に青木が好きなわけじゃないってこと、嫌いだったってことかな。え、金沢誰が好きなの、白雪ちゃんだけ。そういうことなんですか。はいはいはい、 OK。 スマホの画面が開きっぱなし。白雪の送ったメッセージの画面が表示されている。頼む、試しに1週間付き合ってくれないかおい、生きてる。当然白雪は未読のままだ。普通女子ならドン引きするだろうな。確かに、やめてって言ってるしね。 OK です、もういいかな。手帳見ますね。あ、どんつけたメッセージと、はい、金沢のなんて言うんだろう、裏は取れました。なんか裏っていうか、なんかこう落とし入れるために使えそうなもの。きっと今夜みんなが集まった時に金沢は俺が犯人というつもりだろう。さっき見つけた秘密をちらつかせれば金沢を黙らせることができるはずだ。なんか一人白雪ちゃんをさ、なんか秘密言われて殺しちゃったからさ、なんか他の人全員殺しちゃいそうだよね、黒田さん。怖いな。裏工作終了する。何、裏工作を終了して会議を始めますか。はい、会議始めてみましょう。とりあえずはい、会議を始める。青木の呼びかけでみんな一度集まることになった。なるべく金沢とは関わりたくないので気が進まないが、金沢はまた余計なことを言わなければいいけど。いやでも絶対金沢はお前のこと嫌いだからな。みんな集まってくれてありがとう。なんかそのライブ、ジャニーズのライブみたいな始まり方するけど、なんなのこの人。あんな後で顔合わす気にもなれないだろうけど、あと5日はここに泊まらなければならない。そっか、あと5日もあるんだ。ちょっと怖いよね。誰が人殺ししたか分かんないし。だからみんなで協力してこの5日間を乗り切ろう。さすが青木、それぞれ不安を抱えたメンバーの顔に少し明るさが戻ったような気がする。白雪は白雪の部屋に運んでおいた。え、よく触れるな。そして今後のことだが、その後青木の提案で毎日1回必ず全員で集まることが決まった。そんなことよりさ、ここら辺ではっきりさせておこうぜ。白雪を殺したのは黒田だってことをさ、黙ってればいいものをいや、そうでしょうね。まあ本当だしね。またその話をするのか。なんでそこまで疑ってくるんだよ。じゃあ昨日の夜お前は飲み会から出て行った後何してたんだよ。その時に殺したんだろ。飲み会の後にさ、みんなでまた集まりそうなのにね。そのまま解散だったのかな。なんかそれも不思議だけど。あ、時間、え、他の人も、白雪のことが好きなの。白雪がそんなに好きなの。おー、いいですね。
な、何言ってんだ、話をそらすなよ。いきなり直球すぎたかも。やばいやばい、あの時白雪を殺したのはお前以外にいない。ちょっと待ってよ、俺が抜けた時に殺された時はどう、限らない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 俺が飲み会から抜けた時に殺されたとは限らないじゃないか。それとも金沢は白雪がいつ死んだのか知ってんのか。そう、それはうまくごまかした。やった。さすがに飲み会の途中で抜けただけで犯人というのは強引すぎじゃないか。うるせえ、お前なんだ。すごいな、根拠がないからね。でも向こうはもし俺が白雪を殺したって言うんなら、当然白雪を殺す動機があったってことよね。そんなの知らねえよ、何かあるんだろ。動機がわからないんじゃ犯人というのは難しいよ。普通強い動機がないと人を殺すなんてことできないからね。その秘密を言っちゃったんだよね、白雪ちゃんはね。例えば白雪に振られたとか。あ、これですかね。これ騙されます。黙らせます。まあ例えばだけど、試しに1週間付き合ってくれと言ったけど無視されたとか。え、なんで知ってんのって感じよね何そのキモい告白。いや、俺が言ったわけじゃないよ。そういうのは動機になるのかなと思って。どう金沢、それはなんで知ってんだって感じだよね振られたくらいじゃ殺しはしないだろう。それこそストーカーでもしてる人じゃないとな。ヒントですね、ストーカー。そうですね。ところでこんなもの拾ったんだけど、なんか白雪が死んだことと関係あるかもと思って。白雪の私物かな。写真、これです。お、びっくりしてる。何これ、白雪の写真じゃん。あんたが撮ったの？こんな盗撮みたいなことやらないよ。誰のか知ってる？誰のものでもない。じゃあこの写真は金沢が持っててよ。え？もしかしたら重要な手がかりかもしれないから、犯人を探したがってる金沢が持ってた方がいいよね。わかった。ところで金沢、まだ俺が犯人だって言う？ちょっと待て、やっぱりやめよう犯人探しなんて。な？あんたが言い出したんでしょ。ほら、よくねえよ、いがみ合うのは。うまくごまかせてよかった。うんうんってよし、もう時間も遅い。みんな今日は疲れただろ。この辺にして部屋に戻って休もう。私先に戻るね。みどりちゃん一回も話さなかったね。俺も部屋に戻るか。ああ、4日間も長い。みんな戻っていきますね。うん、コーヒーおごってくれるって。ちょっと待って、青木やっぱなんか兄貴分みたいな感じでですね。え、なになに、まだの？ちょっと待って、あ、これだこれだ、コーヒーな。そういや昨日金沢がコーヒー買った時にさ、え、中にゴキブ、おい何度来るの、コーヒーいるのか。うん、いるのか。ゲテ物が好きじゃないから遠慮するよ。ん、コーヒー苦手か。じゃあまた明日な。青木が部屋を出たのを見計らって金沢が話し出した。言いがかりをつけて悪かった。分かってもらえたらいいんだよ。白雪の写真見たのか。すごい枚数だよね。5点でも開くのかと思った。他の人に黙って、絶対に黙っておいてくれ。絶対にだぞ、絶対にだぞ振りですか、それは振りですかね。もちろんこれからも俺と仲良くしてね。当然じゃん。全然すごいな、黒だ、黒いね、本当に黒い。じゃあ俺は部屋に戻るよ。裏工作成功、イエーイ。 50% か、半々くらいだね、やっぱ。でも評価か、あー多分量とかもあんのかな。いいっていう字でありそうだね。成功率 80% だし、最初の選択ちょっと急ぎすぎましたね。はい、今回はちょっとじゃあこの辺で終わろうかなと思いますまた2話も、この次の動画もちょっとやろうかなと思ってるので、まあぜひ、投稿されるのを楽しみにぜひ待っていていただけたらなと思いますすごい噛んだけどというわけで、久しぶりのゲーム実況だったんですけど、どうでしたか。ちょっとね、私ゲーム実況見るのが好きなので、まあ今後もまたこんな感じのゲームをねやっていこうかなとちょっと思ってるので、まあぜひ楽しんでいただけたらなと思います。まあ興味ないよって人は見なくても大丈夫なので、興味ある方だけ見ていただければなと思います。というわけで最後まで見ていただいて本当にありがとうございました。
チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。